今日は人工授精ってどんな治療についてお話しします。人工授精は良い精子を選んで子宮の中に戻す治療方法です。精子の状態が悪い方や原因不明の不妊症の方に有効です。性交渉では多くの精子が子宮の中に入らずに膣からこぼれてしまうために、すべての精子の中から多くの運動性の良い精子を受精する場所である卵管に送り込むことができます。受精は体の中で自然に行われることが体外受精とは大きく異なります。一般に人工授精の妊娠率は 8% 前後ということになります。